バッドエンドプリキュア。嘘、そんな。私たちにそっくり。いいえ、私たちとは違います。そうや、あんな偽物や。ええ、偽物ですよ。バッドエンドプリキュアはあなたたちとは全然違います。私ね、ハッピーなことが大好き。他人が不幸になっても絶望しちゃっても、私がハッピーならそれでいいよね。それにね、人が苦しんでるのを見ると、ああ私は幸せなんだってすっごく嬉しい気分になるの。だから私、世界中を不幸でいっぱいにしたい。スマイルプリキュアは楽しい時を作る企業バンダイとご覧のスポンサーの提供でお送りします。最悪の結末、バッドエンドプリキュア。バッドエンドプリキュアは悩むことも迷うこともない戦うマシーン。お友達と慣れ合っているあなた方が勝てる可能性はありません。自分がいかに愚かであるか、もう一人の自分の手で思い知るといいでしょう。ここはみんなは苦しむ人を見るのが喜びだなんて、そんなの本当のハッピーじゃないよ。まずはあなたを不幸に落とすの。うちは太陽、世界中を焼き尽くす太陽。サニーは2人もいらんねん。太陽は1個でええ。引っかかった。大成功。
邪魔者は踏みにじる。強い方が弱い方を痛めつける。敵は容赦なく徹底的に叩き潰す。それが私の直球勝負だ。美しい。美しさこそ正義。この世界には美しいものだけがあればよい。醜いものや見苦しいものは存在する価値もない。なんて見苦しい。そんな無様な姿にビューティーを名乗る資格はない。おとなしくミラクルジュエルを渡しなさい。キャンディーは妹は絶対に渡さないでござる。あなた方が勝つことはありませんよ。ミナノジュね、プリキュアが倒されるのはもう時間の問題です。お主はこんなひどいことをしてまでミラクルジュエルを手に入れて一体何を願うのでござる。答えるでござる、ジョーカーミラクルジュエル、どんな願いをも叶えるという夢の宝石、そして今やあなた方の最後の希望、その奇跡の力を得て我々が叶えようとする願い、それはそんなものありません。何も願いなんてありませんよ。だってピエーロ様はそんなものに頼らなくても世界を滅ぼせますからね。ならば何のために。世界を滅ぼすだけじゃまだ不十分ですよ。世界だけじゃない、夢、希望、奇跡、それら全てを完全に消し去ってこそ本当の絶望は訪れるのです。その目的のために最も邪魔な存在。そうです。ミラクルジュエルはここで私が破壊します。破壊、それが目的でミラクルジュエルを。そんなミラクルジュエルを破壊、そんなことをしたら。キャンディー、キャンディー。どうしても手放しませんか。それならあなたごと破壊するまでです。最後の希望、ミラクルジュエル、さようなら。女王様。ロイヤルクイーン、なぜここに。なるほど。そうですか、そういうことだったのですか。メルヘンランドの女王ロイヤルクイーン、お前はすでにこの世にはいなかったのですね。どういうこと。女王様はメルヘンランドで眠っているのでは。おそらくここにいるのはロイヤルクイーンの最後の力、ミラクルジュエルを守りたいという意志だけが残って最後の抵抗をしているのですよ。そうでしょう、女王様。キャンディーには、私の娘には手出しさせません。ロイヤルクイーン様がキャンディーのお母さん。つまりあの妖精がメルヘンランドの次の女王ということ。これまで見せた数々の不思議な力、合点がいきましたよ。
まんまと騙されましたよ。ミラクルジュエルとは新しい女王が生まれる卵のこと。何でも願いを叶える宝石だなんて、その秘密を守るためのデタラメだったんですね。でも今さら新しい女王が卵から帰ったとしても、所詮は子供。復活したピエロ様にかなうわけがありません。つまりミラクルジュエルなんてもう我々にとってどうでもいい代物。わざわざ破壊する必要もなくなったわけですまあせっかくお出ましいただいたのです。そこでご覧になっててください。全てが絶望に染まる様を。地球よ、世界中の生きとし生ける全ての者たちよ、あなた方の絶望を、バッドエナジーを捧げなさい。始まりましたよ、世界が終わるカウントダウンが。地球が最高に不幸な瞬間だね。そのまま消えちゃこれで終わりだ。素晴らしい、最高の眺めですね。どうです女王様、今のご気分は。頼みのプリキュアも肝心のミラクルジュエルも役立たず、今までの努力も無駄でしたね。そんなことはありません。はあ？絶望の淵に立たされようとも、未来を見る力を失わない限り希望はあります。私は信じています。キャンディーならどんな困難も乗り越えてくれる。プリキュアたちと共に。ピエロ様が復活したら何もかも終わりだよ。不幸だね、絶望だねあ、絶望なんかしない。明日を信じて今を頑張る。全力で頑張るの。私は今までずっとそうしてきたもん。世界に明日も未来ももうないよ。バッドエンドは決まったの。決まってないよ。だってまだ終わってない。私たちは諦めてないもん。諦めずに頑張っていればきっと未来はキラキラ輝くから。私はキュアハッピーだから。うちな、天気がいいとなんか嬉しくなんねん。晴れた日は友達と中庭でお弁当を食べたり外で遊んだりするそれがめっちゃ楽しいんや。友達、そんなんうちの炎で全部焼き尽くすで。太陽は人を傷つけるもんやない。太陽はみんなを照らしたり温めたりするんや。うちはそんな太陽みたいになりたい。うちは太陽さんさんのキュアサニーやからな。ねえ、知ってる？ピースって平和って意味なんだよ。だから何？私はパパやみんなからいっぱいの愛をもらったおかげで人に優しくしようって思える。私もみんなにもらったこの優しさをいろんな人に分けていきたい。そうすればきっと世界は少しずつ平和になると思うから。世界平和？そんなもの叶うわけないじゃない。夢見るお姫様の綺麗事だよ。そうだね、綺麗事かもしれない。でも私は少しでも世界が平和になってほしい。みんなが笑顔になるのを目指して頑張るよ。
って私はキュアピースなんだもん。潔くないな。いい加減負けを認めたらどうだ。笑いたければ笑えばいい。バカにされたって構わない。あんたが私より強くても、たとえ世界が滅んでも私は絶対に負けない。私はキュアマーチ。ピンチの時こそ勇気を持って全力で前に進むんだ。なんて醜い美しい私、薄汚れているあなた。勝者は一目瞭然でしょう。本当の美しさというのは姿形のことではありません。美しさとは心、人が人を思いやるその心です。心？そんなものは関係ない。強くて勝つ者だけが美しい。人を思いやる清き心、それは静かにゆっくりと降り注ぐ雪のようです。私の名前はキュアビューティー。私はその美しい心を守ります。はあ！バッドエンドシャワー！ブリッシュハッピーシャワーシャイニング。焼き尽くしたらバッドエンドファイヤー！プリキュアサニーファイヤーバーニング。今度こそバイバイ。バッドエンドスタンダープリキュアピースサンダーハリケーン。バッドエンドシュート！プリキュアマーシュート！インパクト！覚悟なさい。バッドエンドブリザード！覚悟ならすでにできています。私たちみんなの大切な未来を守るため、あなたには絶対に負けません。プリキュアビューティーブリザードアロ世界はもう終わりだよ。あなたが何をしたって幸せになんてなれないの。そんなことない。みんなで頑張れば絶対にウルトラハッピーになれる。私はそう信じて進む。ネガティブな私どいてそんなバカな。やったでござる。そんな。これでデコルが全部揃ったでござる。まさかバッドエンドプリキュアが倒されるなんて。ジョーカー、私たちはあなたには負けない。世界も絶対にバッドエンドにはさせない。お前ら本当に何も分かってねえな。
もう手遅れだって言ってんだよ。どういうこと？時は来た。お待たせしました、ピエロ様。さあお目覚めください。消えた。これって未来をバッドエンドに染める黒い絵の具。光栄です。ピエロ様の一部になれるなんて。ご一緒に世界をバッドエンドに。何なのこれ？あれはメルヘンランドをバッドエンドに染めた絶望の巨人でござる。キャンディー、これが最後